トを使って簡単に勉強ができたり、リビングやキッチンやご家庭内のいろいろな場面でタブレットを活用できるような提案をさせていただきました。皆さんのご感想どんな感じですか？難しそうというイメージを持たれている方が多かったんですが、実際に触ってみて意外と簡単だねとか楽しそうだねって言ってくださったり、お子さんがこうやって夢中で遊んでくださってるのを見て、なんかお母さんたちも楽しそうにそれを見てくださってた印象があります。では、中野さんの PR をお願いします。ヨコマではこの夏こちらのタブレットを中心に他にもいろいろな最新モデルがご用意しております。今回は結構お買い得な機種もかなりありまして、